アウト、青、金沢大学7点、新潟工業短大2点、残り15分43秒です。タイムアウト白、金沢大学12点、新潟工業短大4点、残り13分4秒です。
タイムアウト青、新潟工業短大20点、金沢大学24点、残り1分2秒です。
大学21点、新潟工業短大21点。
ャージドタイムアウト白新潟工業短期大学35点金沢大学38点残り時間4分50秒です。新潟工業短期大学36点金沢大学40点残り時間3分1秒です。
時間41秒です。新潟工業短大40点、金沢大学42点、残り6秒です。工業短期大学40点、金沢大学42点、試合終了しました。